海と日本プロジェクト。宮見海水浴場で素敵な夕日を眺めて、それからワクワクするような音楽で今日一日楽しんでください。今回の海と日本プロジェクトの舞台は酒田市宮海海岸。夕暮れ時、海水浴客のにぎわいも落ち着いた頃、海岸からは日中とは違う風景が私たちの目を楽しませてくれます。この美しい景観を残す宮海海岸にもっとたくさんの人に足を運んでほしいという願いから、地元の人たちによって去年から始めたのが宮海海岸海祭り。この日は砂浜を舞台に音楽のフェスティバルが行われました。楽しさがありますね。それ昔私たちが泳いだっていうか、そういうやっぱりの思い出しながら、やっぱり私たちは運営していますので、ぜひ皆さんからも楽しんでいただきたいなと。県内外からさまざまなジャンルの歌い手たちが参加し、海辺を音楽一色に染めていきます。沈みゆく夕日とともに繰り広げられる熱い歌声に、訪れた人たちも大盛り上がり。私たちも毎朝ここを掃除して、きれいな海ということで来ていただくために、やっぱりいろんな子どもたちにこの海のきれいさ、良さというか、そういうものをこれからも残していきたいなと思っています。自分たちの海を守り、未来へ。海と音楽が人と人とをつないでくれたようです。海と日本。